でもこれ to も何もないですし that もないので、これ語法的に入らないんですよ。でこれ違います。 wait ですね。 wait というのは通常、例えば I wait for you という必ず後ろに前置詞と名詞 for とか。でもこの場合は患者は、待つサービスを待つことができるとなると wait for services になります。 for がないのでこれ B も違ってきますですね。であるいは hope 見ましょうか。これ簡単な多分中学校で習う hope も、wish と同じで hope to 何々とかですね。to プラス動詞が来ます。あるいは hope that が来ているとか。ただ to も that もないのでこれ語法的におかしいわけです。ですから A と D は語法的に合わないんですね。で B の wait はこれは wait for 何と必ず前置詞が伴うので、patients can wait services はならない。